3分でデュエマ。動画でルールを覚えよう。俺がオーラについて。俺がオーラは横向きのカードになります。俺がオーラはガチャレンジクリーチャーに重ねて合体させて使うカードです。それでは2マナで手札にあるレーゲンチュパカルを使います。俺がオーラを使う際、選択肢として2つあります。まず1つは超ガチャレンジゾーンからガチャレンジ召喚して、そのガチャレンジクリーチャーの上に重ねるパターン。ガチャレンジ召喚した場合は召喚酔いの影響を受けるので、このターンは攻撃はできません。もう一つは自分のバトルゾーンにあるガチャレンジクリーチャーの上に重ねるというパターン。重ねるガチャレンジクリーチャーが召喚酔いしていなければすぐに攻撃することができます。このように新たにガチャレンジ召喚をしてそれに重ねる、またはすでにバトルゾーンにいるガチャレンジクリーチャーの上に重ねる2パターンを選べます。俺がオーラは重ねて使うことも可能です。5マナを支払い、資源ヨナビクニを使います。今回はすでに俺がオーラがついているガチャレンジクリーチャーにさらに重ねます。こうすることで俺がオーラが2枚重なったガチャレンジクリーチャーを生み出すことができます。この際ガチャレンジクリーチャーは上についている俺がオーラの能力とパワーを引き継ぐことができます。なので現在のモラル TV30 はパワー4000足す2000足す3000で9000となり、さらに2つの俺がオーラの能力を持ったガチャレンジクリーチャーとなりました。俺がオーラの中にはパワードブレイカーという能力があり、パワー6000ごとに1枚追加でシールドをブレイクします。この時ガチャレンジクリーチャーモラル TV30 につけた俺がオーラは4枚あり、パワーは1万9000でパワードブレイカーを持っているので、本来の1枚ブレイクに加え3枚のブレイクを追加し、計4枚のシールドブレイクが可能です。俺がオーラがバトルゾーンを離れる時の説明です。重ねているガチャレンジクリーチャーが破壊された際は、俺がオーラは墓地に行き、ガチャレンジクリーチャーは一度墓地へ行った後に超ガチャレンジゾーンの一番下に戻ります。ナチュラルトラップ等でマナに送られた際は、俺がオーラはマナゾーンに行き、ガチャレンジクリーチャーは一度マナへ行った後に超ガチャレンジゾーンの一番下に戻ります。これで俺がオーラについての説明を終わります。